羽田じゃない成田成田空港です。成田空港です。羽田じゃない成田空港です。千葉です。はい、いっぱい飛行機ありますね。あ、いっぱいある、飛行機いっぱいあるね。すごいよ本当に成田空港。羽田もまあまあすごいけど、なんかショッピングがすごい。まあ後でね、この後載せますけども、成田空港にいるってことを忘れちゃうぐらい、すごい。あ、なんかスターウォーズ感が伝わってくる。なんかすごいスターウォーズみたいな。あ、あっち側にもありますね。あちら側にも、あっちもある。すごいな。世界に旅立てるようにもなってるし、もうすごい、あいつ行くんじゃない？なかなかいい速度で、すごいよな本当に飛行機って。来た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 。さあ離陸します。来ました。旅立ちましたね。どこかわかんないけど旅立ちました。すごいですよ、スターウォーズコラボ。ジェダイのやつはちょっといまいち別に普通だと思うんですけど、これ R2D2 と C3PO、 これやばいな。こっちもデススター、めちゃくちゃかっこいい。ミレニアムファルコン、すごい。そしてベイダーかな。あ、ベイダー、ベイダーは普通になんか G-SHOCK みたいな感じだな。この R2D2 もいいですよね。あ、これいいじゃん、パイロットのね感じめちゃくちゃ出てる。これはいいな。こっちにもある。ストームトルーパーかな、これ。あ、ストームトルーパーだ。すげえ、パイロット。うわぁ。いや、高いな。値段びっくり。絶対買えないですね。そのなんか、面白いもの発見しました。ハローキティジャパンというショップですね。通ったら、キティのウォシュレットがあるんですけど、これなんかできないよね普通ね、なんかウォシュレットね。しかもなんか言葉もなんか日本語じゃないし、なんかちょっと59,800円、まあまあまあ普通にウォシュレット買うじゃこのぐらいの値段だとは思いますけど、これちょっとね面白いよね。これでどういう人が買うんだろうね。面白い。はい、ということで皆さんにここで問題です。こちらの成田空港のキャラクターなんですけども、僕もね今日知ったんですが、そうこちら、はい、これ何に見えます？まあ確かになんか手のね、手の下とかになんかこうなんかついてるから飛行機には見える、飛行機には見える。ただなんか動物じゃないですか、顔とか。何に見えると思います？はい、3秒後いきます。ここで3、2、1、そうペンギンですじゃなくてうなぎですということで、うなぎです。うなぎ、なんか成田はうなぎが有名みたいで、なんかうなりくんという うなりくんっていう名前で、成田市観光キャラクターだよね。ちゃんと正式なものらしいです。びっくりした、うなぎがこんなになるとは思わないですよね。うん、すごい。はい、ということですっかり夜になってしまいました。成田空港でした。すごいね、本当楽しかった。いろいろ経験できましたね、初めてのことで。まあ実際はね、本当だったら飛行機に乗ってね、どっか着きました、どこどこ空港、どこどこ初上陸みたいなのやりたかったんですけどね、それはもうちょっと先になるかもしれません。ですのでその時が来る時はね、ぜひ温かく見守ってください。本当によろしくお願いします。それではまた明日。